の気にすると直営だ。夜明けには進軍する。百姓ども、見つからないようにね。こそこそと静かにして、明かりをすり抜けて。我が刃は鋭い。静かに。夜の刃だ。闇を利用しろ。光は私たちの敵よ。闇を利用する。ショーの始まりね。計画実行中。密かに終わらせてみせるわ。気づかれないまま移動中よ。朝の荷物と安全の確認をしろ。待ち望んだ戦だ。道がないの。優雅な解決法ね。そっちで起きてたからよ。闇と一緒に動くの。簡単に隠れられるわ。下があの百姓は処刑だ。視界が悪い。音を立てるな。完璧だ。俺にぴったりの仕事だ。待つのって退屈。できるわよ。うぬぼれるな。イエイ、やった。こそこそした狐みたいに。神道滅却。突入する。ここ楽しいわね。抜き足。
栄光と名誉を勝ち取る。我ながら上出来。静かにね、夜の泥棒ね。時間は無駄にしないわ。闇と共に、まるで夜の狼のごとく、夜を利用するんだ。闇のごとく。下があの百姓は諸目立たないようにしましょう。そんなの気にすると思うか。読んだらすぐ走ってこい。わかるか。はい、もちろんです。神様のため栄光と名誉を勝ち取る。ショーの始まりね。光は避けるのよ。気づかれないままで闇を利用するのよ。夜明けには進軍する。夜が一番働きやすい。残りの時を楽しんでいる。いる。もっと避けろ。水のように動け。明かりは避けろ。音を立てるな。別の太郎をご用意しておりますので。そんなの気にすると思うか。読んだらすぐ走ってこい。わかるか。馬車の荷物と安全の確認をしろ。部下は残りの時を楽しんでいる。もう酒だ。下側の百姓は処刑だ。おい、何をしている。もっと叫び。水のように動け。闇を。俺にぴったりの仕事だ。すみません、別の太郎をご用意しております。夜明けには進軍する。読んだらすぐ走ってこい。わかるか。はい、もちろんでございます。手裏剣が使え。夜を利用するの。突入ちょうだい。百姓どもは夜が味方よ。待ち望んだ戦だ。そうだな。落ち着け。集中だ。まるで夜の狼のごとく。行かないの。おい、栄光と名誉を勝ち取る。もっと叫ぶ。すみません、別の樽をご用意しておりますので。そんなの気にすると思うか。部下は残り。明かりは敵だもん。さあ、しあし。はい、コソコソした狐みたいに。メロディー、行くわよ。狐が狩り中よ。一日中起きてたからよ。馬車の荷物と安全の確認をし。罠さん、起きて。素敵なメロディー。鳥のダメよ。まだ時間がかかる。簡単。まだ使えない。俺の仕事だ。いつでも準備はできているわ。あの百姓は処刑だ。謎謎かな。
柔らかいおじしっかり静かに表示。様のため栄光と名誉を勝ち取る。もっとふざけだ。すみません、別の樽をご用意しておりますので。そんなの気にすると思うか。部下は抜き足、見つからないようにね。分かるか。今行くわ。もちろんでございます。我ながら上出来。素敵なメロディー、ワナさん。メロディー、行くわよ。楽しいわね。明かりは敵だもん。うまくいったわ。私にプッ。だがあの百姓は処刑だ。なんだ、誰か間違って消しちまったのか。もう酒だ。おい、何をしている。もっと酒だ。百姓ども、あれは何だ。風で明かりが消えたか。すみません、別の樽をご用意しておりますので。そんなの気にすると思うか。一日中起きてたから。読んでな。待ち望んだ戦だ。夜が私たちの味方よ。馬車の荷物と安全の確認をしろ。残りの時を楽しんで。計画実行中、移動中よ。優雅な解決法ね。夜明けには進軍する。光は避けるのよ。落ち着け、集中だ。闇のごとく水のように動け。明かりは避けろ。夜の刃だ。待ち望んだ戦だ。夜明けには進軍。見て、星が出てる。静かにして。こそこそした狐みたいに見つからないようにね。闇から闇へ。さあ、しや鳥の声。影様のため栄光と名誉を勝ち取る。仕事だ。音を立てる。俺が敵の気をそらす。残りの時を楽しんで。静かに。は？そうだね。そうだな。ゆっくりと。素敵なメロディー。馬車の荷物と安全の確認をしろ。こそこそ鳥の声。蛇みたいに巻いてるわ。
嫌なサプライズでしょ。そう、静かにね、明かりをすり抜けて。しもらうわね。狐が狩り中よ。柔らかい気づかれないまま静かな意思表示ね。闇と一緒に動く。敵の視野に入らないように密かに。部下は残りの時を楽しんでいる。何か見えるぞ。闇気づかれないままで、闇を利用するのよ。ショーの始まり、何も着ないわけにはしっかり見張る人たちようね。誰かが待って、いけないわね。移動中よ。馬車の荷物と安全の確認をしろ。任務を全うせねば。え？夜明けには。ここ。ゆっくりと。風で消えたのか。確認することもないな。鳥の声。メロディー。役所どもはちゃんと動く。キツネが狩り中よ。素敵なメロディー。下側の百姓は処刑だ。明かりは敵だもん。簡単ね。でも我ながら上出来。バッチリな罠ね。闇から闇へ。望んだ戦だ。私にもらってほしいって。抜き足。いい感じだ。闇のごとく夜を利用するんだ。突入する。明かりは避けろ。静かに。音を立てるな。何事も優美に。百姓どもは気づかれないままで、光は避けるのよ。欲しいわね。鳥の声。馬車の荷物と安全の確認をしろ。静敵のし時間は無駄にしないわ。敵の視野に入らないように。そうだね。こそこそと。夜明けには進軍する。静かにして。明かりをすり抜けて。鳥の声。ワナさん、起きてね。安全の確認をしろ。メロディー、雲の巣に足を踏み入れるってね。部下は残りの時を楽しんでいる。
つにつつ起きてたからよ。下側の百姓は処刑だ。鳥の声。紛らわ静けさが私たちの味方するのよ。夜明けには進軍する。優雅な解決法ね。敵の視野に入らないように。馬車の荷物と安全の確認をしろ。移動中よ。闇を利用するのよ。猫と鳥。メロディー行くわよ。蛇みたいに巻いてるわ。素敵なメロディー。夜のと雲の巣に足を踏み入れるってね。鳥の声。ダメよ、まだ時間がかかる。消しちまったのか。闇から闇へ。火が消えた。うまくいったわ。あれはなんだ。暗殺者だ。今は優位に幕開けね。準備いいわよ。明かりをすり抜けて差し足。罠さん。夜のと雲のメロディー行くわよ。静かにして。コソコソした狐みたいに。素敵なメロディー。誰か間違って消しちまったのか。鳥の子めよ、まだ時間がかかる。幕開けね。部下は残りの時を楽しんでいる。行かないの？蛇みたいに巻いてるわ。夜が一番働きやすい。音を立てるぞ。猫と鳥行くわよ。下側の百姓は食。楽しいわね。明かりをすり抜けて。鳥の声。ダメよ、まだ時間がかかる。素敵なメロディー。馬車の荷物と安全の確認をする。静かにね。メロディー行くわよ。暗闇に隠れているな。狐が狩り中よ。夜明けには見つからないようにね。もらうわね。いつでも準備はできている。誰かが間違って消したのか。馬車の荷物と安全の確認をしろ。闇を利用しろ。水のように動け。夜の刃。なんだ、火が消えてるな。俺にぴったりの仕事だ。百姓が灯っているはずだが、確認することもないな。火が消えたぞ。仕掛けがいっぱい。差し足。明かりが灯っているはずだが。持ち場は離れられ。用心深くね。
影様のため栄光と名誉を勝ち取る。闇を利用するのよ。優雅な解決法ね。計画実行中。落ち着け。静かに。集中だ。戦だ。闇のごとく。手裏剣を使おう。目立たないようにしましょう。下側の百姓は処刑だ。最も優雅な小道具ね。ふっ、かんざし。いや、俺が見える。丸。下側の百姓は処刑だ。落ち着け。夜の闇だ。闇のごとく。待ち望んだ戦だ。手裏剣を使おう。闇に隠れるのです。夜明けには進軍する。光は避けるのよ。かんざしよ。待ち望んだ戦だ。馬車の荷物と安全の確認をしろ。影様のため。できないわね。栄光と名誉を勝ち取る。闇と一緒に動く。闇と一緒に動く。移動中よ。終わらせてみせるわ。待っても無駄だな。待ち望んだ戦だ。夜を利用するんだ。音を立てるな。行き道がないぞ。静かに。明かりは避けろ。下側の百姓は処刑だ。俺が見えるか。準備いいわよ。鳥の声。はあ、楽しいわ。面白そう。子供はどうでもいい。コソコソした狐みたいに。明かりをすり抜けて。素敵なメロディー。馬車の荷物と安全の確認をしろ。ちゃんと動くわね。雲の巣に足を踏み入れるってね。メロディー、行くわよ。影様のため栄光と名誉を勝ち取る。今行くわ。今のやっちまえ。誰もいらないんでしょ。楽しんで。難しすぎる。ごめんね。静かにね。おい、何をしている。もっと焦るな。今行くわ。影様のため栄光と名誉を勝ち取る。夜の泥棒ね。できるわよ。抜き足。はい、もちろんでございます。部下は残りの時を楽しんでいる。
我ながら上出来。百姓どもこそこそした狐みたいに蛇みたいに巻いてるわ。メロディ嫌なサプライズでしょ。望んだ戦だ。おい、何をしている。むっとうまくいった。私にもらってほしい。すみません、簡単ね。様のため明かりをすり抜けた。どうか読んだらすぐ走ってこい。わかるか。もちろんです。鳥の声。馬車の荷物と安全の確認をしろ。光は忍者の敵だ。突入する。夜明けには進軍する。夜が味方よ。いつにつつ起きてたからよ。下側の百姓は処刑だ。おい、何をしている。もっと叫ぶ。狐が狩り中よ。ちゃんとメロディー行くわよ。雲の巣に足を踏み入れるってね。影様のため栄光と名誉を勝ち取る。素敵なメロディー。夜明けには進軍する。楽しいわね。部下は残りの時を楽しんでいる。え？待ち望んだ戦だ。楽しいわね。おい、おい、見える。夜明けには進軍する。こそこそと。楽しいわね。待て。馬車の荷物。そう。静かにね。夜明けには進軍する。鳥の声。下側の百姓は処刑だ。おい、何をしている。待ち望んだ戦だ。じゃなくてジャンプして登るの。百姓どもはどうでもいい。馬車の荷物と安全の確認をしろ。俺が見えるか。残りの時を楽しんでいる。静かに。
そりゃダメだ。闇を利用しろ。まるで夜の狼のごとく。神様のため、栄光と名誉を勝ち取る。いつでも準備はできているわよ。変装がない最も優雅な小道具ね。闇を利用す、しっかり見張る人たち用ね。夜明けには進軍する。こそこそした狐みたいに。メロディ、行くわよ。待ち望む。楽しいわね。ただ見て。待て、待ち望んだ。柔らかいおじぎ。移動中よ。静かな意思表示ね。幕開けね。変装がないわよ。しっかり見張る人たち用ね。夜は真っ暗だ。行かないの？鳥の声。部下は残りの時を楽しんでいる。簡単ね。安全の確認をしろ。こそこそした狐みたいに。メロディ、行くわよ。今は優位に立っている。特別な粉よ。準備いいわよ。鳥の声。一日中起きてたからよ。夜明けには進軍する。誰かいるのか。今行くわ。メロディ、行くわよ。分かってるんだ。暗闇に隠れているのは分かっている。下側の百姓は処刑だ。素敵なメロディ。そう、静かにね。時間は無駄にしない。優雅な鼓動。鳥の声。待ち望んだ戦だ。夜明けには進軍する。メロディ今。うん、まだよ。素敵なメロディ。夜が私たちの味方。特別な粉よ。私たちは楽しいわね。闇、鳥の声。馬車の闇から闇へ。なんだ。我ながらメロディ。今目の仕事。行くわよ。多すぎるな。だから。ラッキーだね。もう呼べ。もらうわね。狐が狩り中よ。隠れてるのか。仕事だ。百姓どもはどうでもいい。待つのって退屈。さしあし。光は私たちのショーの始まりね。馬車の荷物と安全の確認をしろ。何も着ない。最も優雅な小道具。こそこそした狐みたいに。もらうわね。罠さ。嫌なサプライズでしょ。鳥の声。
は剣が進軍する誰かいるのか。明かりは敵だもん。メロディー、なんだ、行くわよ。ラッキーできるわよ。部下は残りの誰もいらないんでしょ。ゆっくりと。待ち望んだ戦だ。今行く。静かにして。何をしている。もっと叫ぶ。馬車の荷物と安全の確認をしろ。そんなの気にすると思うか。読んだらすぐ走ってこい。こそこそ、はい、そう、もちろん静かにね。栄光と名誉を勝ち取る。我ながら上出来。狐が狩り中よ。ギョルが私たちの味方よ。いつでも準備はできている。音を立てるな。闇を利用しろ。俺にぴったりの仕事だ。百姓ども。夜の刃だ。どうでもいい。手裏剣術。待ち望んだ戦だ。目立たないようにしましょう。部下は残りの優雅な解決法ね。終わらせてみせる。単なるやこっちじゃないわ。計画実行中。移動中よ。他の道を探さないと。周りを見て闇を利用するのよ。バンザしよ。優雅だし、幕開けね。敵の視野に入らないように。簡単ね。はっ。見つからないようにね。楽しいわね。しー、静かにね。夜明けには進軍する。時間は無駄にしないわ。馬車の荷物と安全の確認をしろ。国葬から米、さらに牛をもらうぞ。確認しろ。あの百姓どもは生きてはおりませぬ。もし食いたければ我々に加担するべきであったな。偉大なる影様の指令で金沢の町を明日制圧する。部下にはよく食べてもらわぬとな。士官にはさらに食料をよこすように指導いたします。金沢城は将軍の憤怒に対する我らが砦。我らのものになれば影様から軍を率いて到着するまで持ちこたえる。役所おっことと影様の計画が分かったわね。金沢昇様にすぐ伝えましょう。イカダを盗んで川下へ向かいましょう。
昇様の野営に。同感だ。安全な川へと向かおう。二人ともようやくね。影様のため栄光と名誉を勝ち取る。密かに気づかれないままね。光は避けるのよ。幕開けね。闇と一緒に動く。ショーの始まりね。移動中よ。闇を利用するのよ。私たちは抜き足、闇、差し足。待ち望んだ戦だ。まるで夜の狼のごとく、夜を利用するんだ。水のように動け。突入する。静かに。俺にぴったりの仕事だ。役所どもは。ここで。明かりをすり抜けて。夜の泥棒ね。下側の百姓は処刑だ。静かにね。我ながら上出来。闇から闇へ行くぞ。突入する。馬車の荷物と安全を立てるな。闇のごとく、夜の刃だ。水のように俺にぴったりの仕事だ。突入する。待って。どうした。乙事を追って計画についてもっと知るべきだわ。内妻として側近に紛れるわ。いい作戦だが、あまりに危険だ。いかだに乗れ。遠くから追うぞ。近い山の頂上に隠れて、そこから唇を読むつもりなのかしら。どうして二人とも。一人より二人でいた方がいいわ。いいえ、ユキちゃん。どちらかが昇様に知らせに行く必要があるわ。愛子さん、私がするよ。これは急を要するし、子供の手に委ねるにはあまりにも重すぎるわ。子供じゃないよ。時間にたどり着くから。そうだな。この子に行かせよう。やむを得ないわ。でもこの連絡は本当に重要だから、失敗は許されないわ。はい、愛子さん。では行きましょう。Well, damn it, for goodness. Go back there. But I'll stop you for now. Thanks, you guys.